あんなにとてでやられます。はい、立て。はい、じゃあよろしいですか。どうも今日はお疲れ様でした。ではイメージラグビースクールと勤め役と宇都宮ラグビークラブのこれからの発展を記念します。乾杯したいと思います。それでは大きい声でお願いします。乾杯。乾杯。Thank you.
見えるかもしれませんけど、あのラグビーの、そもそもラグビーって、あの紳士のスポーツやと言われる一つの、まあ、大きな理由の中に、ラグビーのルールってすごい複雑です。球技の中でおそらくラグビーのスポーツ、ラグビーのルールと野球のスポーツルールっていうのは非常に複雑やと思うんです。でもこれって理解しないとプレーができません。で、やっぱり君ら大きくなって社会出ていったら法律っていう、これ絶対守らなあかんもんがあるけど知らんかったですね。で、今日もたくさん君の子も反則取られたんですけども、やっぱ反則ってね、これラグビーやからってなおって言われるんだけど、これもし例えば酒飲んで車でも運転したらこれ偉いことや、これはペナルティですね、刑務所入らない。そういうところでやっぱりしっかりとルールを守るということ。でもう一つはやっぱり人間性だと思うんです。今こうやって子供らこうやって、中には初めて顔を見る子もいるやろうけど、そういう中でやっぱり会話ができる、ゲームの話するのもいいやろうけど、もうちょっと中学3年らしい、こいつ頭いらずやなっていうような会話がもしできた方がええかなと、まあ、やっぱそういう人間性っていうのをやっぱりそれも養っていかないいかれないんじゃないかなと僕は思ってます。で、まあ芸能というか こういう歌とか、まあ、踊りとかではいいけど、まあ、そういったこともいろいろできていって、やっぱり人間性って豊かになっていく。でそういう人間性が豊かでないと、なかなか僕は彼らがこれから高校行って、場合によっては大学行って、その上行って、ラグビーをやるにつれて、どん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 新しい、自分が見たこともないような、聞いたこともないような、こんなやつが世の中におるんやなっていう、こんなやつとどんどん出会っていって、でそういう人らと心を通わせないと、ラグビー、そのチームの一員にはなっていけない。そういうことを一つ一つやっぱり彼らには学んでいってほしいと思います。それは単純に言ったらグラウンドで走れ走れと言うだけではもちろんそんなことは到底成し得るもんでもないし、とりあえずは、まあ、彼らには勉強してもらいたい。算数で数学で、わけのわからん点取って明くる日月曜日に坊主になってグラウンドにいうような、そういうやつがいないようにそういうことがないようにですね、やっぱりいろいろいろんなことをやって人間性を磨いて生きてもらいたいと思います。で、この定期戦を始め金森先生にお願いして一緒にやっていただく中で、やっぱりラグビーってそういういろんなやつが集まって、いろんな文化があって、いろんな考え方があって、で、楕円球のボール一つを通じて、まあ、こうやって兵庫県の西と東のチームが年に1回、こうやってこんなところでゲームをし、そして終わった後に同じように、まあ、少年やからジュースですけど僕らやったらビールを飲んで、話をするということ、そういう文化を彼らにやっぱりちょっとでも味わわせて、また覚えていってもらいたいというのがその定期戦の一つ。それとあとはライバル、あいつには負けたくないというライバルを持つということ。そのライバル、お互いのライバルがあいつには負けたくない、あいつには出た勝ってみせる。例えばチーム内でいいランナーがいたら必ずあいつを止めてみせるという、そういういいランナーがいてこそ初めていいタップラができる、あいつには絶対抜かせない、あいつは必ず高く抜いてみせるということで、お互いに切磋琢磨してチーム内でも実力が上がってくるし、またそういうライバルを持つことによってチームとしての熟成といいますか成長というのがあるもんだと私は信じています。で姫路としてもやっぱり一面高等さんを常に意識してチームを作っていく、またチームの実力を測っていく。残念ながら今回は47対5という大敗を喫しました。残念です、非常に残念で、私監督として、残念ですけども唯一の救いは普段やっていることをやろうとしているということがよく分かりました。ただその精度が、またその集中力が、持続力が、これはもう明らかに高藤さんの方が上やったと思います。同じことをやっていても、高藤さんの方がそれを忠実に、確実にみんなで、サボることなく、諦めることなく、最後の最後にやっていた。これがこの点差の差やと痛感しました。決してスーパースターがいて、高校生かと思われるような
例年そういう選手がコートさんには1人、場合になったら2人っておられるんですけども、今年のチームは本当に皆が集中して確実にボールをつないでいく、確実にその体を張って仕事していくという、そういう意味でやらないかなと思います。で、先ほどキャプテンが秋の大会にはもっと点差を分けて勝ってみてるという挑戦を受けましたので、いい刺激を受けたので、あとは9月にはもし戦うことがあれば必ずひっくり返してみてるという新たなそういう気持ち、そういう気持ちを抱かせてくれるのもやはりライバル、こういうチームでやっていける、ことが非常にいいかなと、嬉しいことだと思っています。来年こそは必ず勝たせてもらいますので、またよろしくお願いしたいと思います。またあとすいません、神崎さんはじめ育成とかの方にはありがとうございました。いろいろご準備いただいて、このような会申し受けましてありがとうございました。また来年以降またいろいろあると思いますけども、よろしくお願いします。本日はありがとうございました。どうぞ。一本締めということですけども、なんか一本締め非常にうまい人がおりますので、出てきてそっちあなたじゃない、その横の人一本締めうまいぞ、おい行け、ごめん、俺のミスでやる、しくじった、行けろ行けろ、私今日はちょっと上品な、掛け声を掛け続けておりますここで、ちょっとお詫びを申し上げたいと思います。細からもうちょっと、声を低くして、ええ声でございますので、ちょっとこの声でよく、このマイクでよく入ってたと思いますということで、一本締めやらせていただきます。西宮高等さんと私の姫路ラグビースクールはですね、ますます発展することを祈りまして、一本締めで行かせていただきます。じゃあ皆さんお手を拝借、いよー、ありがとうございました。